スポーツ成績アップ不感召喚図とは、スポーツとか成績をアップさせるためには俯瞰する能力が必要です。あなたももしかしたら見ているときに全体が見えたらいいなと思うことがあるんですけど、そのカメラでも肉眼でもいいんだけど、全体が見えているレース構図が描写が目から入ってくる、あるいは脳の中で再現できる能力があると予測ができたりだとか、確実に次のプレーにつなげたりするのに役立つんだよね。で、これがどういった視点で問われているかっていうと、一個一個の動きを見る、あるいはそこにいる対象物のいる人の様子を見るっていう、まあ大げさに言うと監視カメラとかで見てますよっていう感じなんだけど、上から見たりすることによって動きが鮮明になりますよね。見えていなかったものが見えてきたりするわけです、うん、でこれを見ているとやっぱり疲れちゃうので、スポーツ番組とかそういったものではずっとその映像だけっていうのは少ないんだけど、あなたがそのライバルのところを知りたいとか、自分のチームのプレーを知りたいっていう時にはそういう映像を頑張ってみれば成績が上がると思います。以上、スポーツ成績アップ俯瞰図召喚図